皆さんこんにちは、渡旅です。今回は撮影の仕事で宮城、岩手、青森を回るのですが、青森県が最終の撮影地になります。せっかくなので青森から宮城まで南下しながら観光地や絶景を巡っていきたいと思います。車が大破してしまったので機材を持って現場に行くのは大変です。車があるありがたさが身に染みます。まずは関西国際空港から仙台空港まで行き、仙台空港からレンタカーで青森県へ北上しながら撮影します。3日間の撮影を終えてから旅のスタートです。それではレンタカーで青森県まで撮影の仕事に行ってきます。無事撮影が終了し、青森県の十和田市から旅のスタートです。飛行機の往復とレンタカーを9日間借りて、料金は大人2人で合計8万円の激安旅です。今回目指すのは青森県の中央部に位置する黒石市の山間部で、電気も電波もない日本一退屈な宿と言われている青鬼温泉に宿泊します。豪雪で有名な酸ヶ湯温泉の近くに宿があります。時間もありますので周辺の観光地を巡りながら向かいたいと思います。すごいな。道がわからんね。ここか。
次に向かうのは十和田神社から15分から20分ほどにある人気の観光スポット奥入瀬渓流を目指します。今日泊まる青鬼温泉では冬の期間一般車両は通行できません。近くの道の駅から送迎バスが出ていますので向かいます。2キロ。わ、すごいこれ崩れてきたんやね、雪が。うわうわ、すごいな。あ、これか、シャトルバス。あ、温泉。青鬼温泉シャトルバス。オッケー。どこに止めるかいな。ここを止めようか。この辺。この真ん中だったら大丈夫でしょう。ここにしようか。道の駅ではトイレも使えないため注意が必要です。バスはやがて電波のない森の中へと進んでいきます。
森名物のねぶた関連の絵が雰囲気のある空間を作り出し、石油の匂いと館内の暖かさに安堵します。館内の明かりはランプのみです。 Wi-Fi もテレビもありません。この時代では感じることのできない不便の贅沢さと、この非日常空間を楽しみに来ました。そしてもう一つ理由があります。静音が低下しているそうなので、後で説明します。玄関を入って左手には喫茶コーナーと売店があります。こちらも後で見てみます。はい、めちゃくちゃ真っ暗なんで、今、携帯の明かりで照らしてます。泊まるのがこちら2階の202号室になります。1階が6部屋、2階が10部屋、2階の別館ですね。別館の方が8部屋あるんで、全部で24部屋ありますね。玄関から入ってすぐ右手が大広間、こちらが食事会場になりますね。で、すぐ左手が喫茶コーナーと、売店になります。で、こちらの帳場受付ですね。受付からすぐ別館に行ける通路があります。この通路すぐにね、男風呂と女風呂の内湯があります。吊り橋を渡った先に、混浴の露天風呂があるそうです。こちらにもお部屋がありましたね。一棟貸しの建物になるんですかね。また明日見てみたいと思います。で、こちらに行くとふるさと館がありますね。またその先にですね、ホタル池なんかもあるみたいです。焚き火のお湯なんで、この滝を見ながら入れるんですかね。混浴の露天風呂なんですけど、現在源泉の方がかなり冷たくなってて入れないみたいです。一部温泉が入れないということで、タオルお詫びにいただきました。それでは館内を散策してみます。めっちゃ真っ暗です。撮影許可をいただきましたので、本館の向かいにある温泉を見てみます。ここで気がついてはいけないものを発見してしまいました。電気ヒーターなんで、電気は来てるみたいですね。浴室はすべて木製で風情を感じられます。この寒さの中ではあまり温まらないほどの泉温でした。青鬼温泉は今源泉の危機にあるかもしれません。青鬼温泉では一部浴場の利用を停止しています。公式のホームページによると、昨年9月より一部浴場の使用を停止し、温泉掘削工事を実施してまいりましたが、残念ながら思うような輸出量、源泉温度を得ることができませんでした。今後については、既存源泉の有効活用や再度掘削工事を実施するなど、早期の温泉安定供給を目指してまいります。そう書いてありました。
今後どうなるかは分かりませんが、最悪の場合源泉かけ流しでなくなってしまうかもしれません。それが今日泊まりに来た理由の一つでもあります。めちゃくちゃ真っ暗です。最高です。結構ぬるめのお湯で、どれぐらいだろう、40度41度ぐらいのぬるめの、お湯でした。温泉は今こんな真っ暗な感じです。真っ暗なんで頭にボディーソープをつけて洗ってしまいました。静音の方が結構低いんですけど、この空間にストーブがついてますんで、サウナみたいな状態で、上がっても全然寒くありません。美味しそう。チーズせんべい。ちなみにいただいたタオルなんですけど400円もするそうです。リンゴジュース、リンゴ餅、イカホタテバター焼きせんべい。結構いろいろあるね。面白い。おつまみとかもある。これいい。これ後で買います。いいですね。ランプキーホルダー、めちゃくちゃいいお土産になりそうです。薄味でもなく全部しっかりしてる。真っ暗なので布団を敷くのも大変です。普段の生活ではまず感じることがない明かりの大切さを実感します。寝るまでの間何をして過ごそうか。子供の時におばあちゃんの家に泊まった時と同じ感情を今思い出します。思い出せなかったであろう昔の懐かしい記憶が蘇る不思議な体験でした。ストーブは消し忘れたら怖いのでもう消しておきます。
これより先は進めないです。旅館の向こう側を見に行こうと思ったんですけど、この雪では行けませんね。チェーン入ってる。抜け出せそう。ちょっと行きた心地せんわこれ。全然生きた心地せんこれ。うわ怖っ。エグいってめっちゃ怖いって。すぐ崖なんやけど。めっちゃ怖い。ちょっと分からへん。生きた心地せん。マジで生きた心地せん。
事故ってます。ちょっとね、旅館はめちゃくちゃ良かったんですけど、帰りは生きた心地がしませんでした。うわ、車がイカのお寿司になってます。すごいな。これ出れる？この除雪車がこの道の駅には入ってないようです。これもしかしたら出れないかもしれません。そう、ワイパー上げとってよかったです。すごいですね。一晩で25センチぐらい積もりましたね。これで書いていきます。わ、めちゃくちゃ楽しいですね、これ。なんとか雪は抜けました。ギリギリですね。ギリギリまで、もう雪が当たるぐらい積もってます。これ、出れるんでしょうか。お、ちょっと、一回バックしてみます。いける？滑ってるけど、脱出できた。よかったよかった。はい、出発です。本当はね、もうちょっと青森何か所か行く予定だったんですけど、もうこれは無理ですね。ちょっと岩手県の方に向かいます。昨日と大違い、道が。